よし。あバレた。来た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 。これはでかいぞ。よいしょ。久しぶりに、おお、でかいでかい。久しぶりにでかいの来ました。これ今年最後かもしれない、こんなでかいのは。これでけえな。これ外さんと。でっけえ。これ久しぶりにでかいっすわ。結構でかい。危ない。ラスト勝負。痛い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 。これ手に刺さるわ。あそこにいる。やばい、落ちた。あそこにいるやつ食べるかな。よし、食った。ほら、来た。おーし、ラスト1匹来た。これ今日最大サイズでけえ。超でけえ。これとんでもないでかさ。これ多分今まで釣った中で一番でかいかもしれない。これでかすぎでしょ。これ何年生きてんのかな。これ
ちゃでかい。60ぐらいあるでしょこれ。かなりでかいもんこれ。だって大人の手でこれ20だから、おおっとでかい。うおー、ああ、もう大損害だわこれ。折れました。これ折れました。子供がうるせえ。折れましたこれ。最悪だわこれ。大損害、大損害だわこれ。大損害だわ。